もういきなりラストになった。あ、エンディングかな、もしかしたらエピローグかもしれない。家の表が延々あったもんね、この後ね、うん、今だから短く切られてるけど。家焼き残っちゃいましたよっていう、うん、この辺でこう家があんまり家が見えてこなくてどうなったのかまだ分からず、うん、でカレンは家を燃えたかどうか確認しようとするんだけど、うん、っていうね。消防車の人やったら怖いんだよな。何を根拠に大丈夫ですよって言ってるのか分からない。何が大丈夫なのか分からないの。注射打たれるってのもあったよねこれ。これ怖い、何打たれてるの。そんなの使うわけないだろうと思って一応取ったけど、ワンテイクだ。安静剤みたいなの打たれる。やたらアメリカのプロデューサーでこだわる人がいて注射打たないと。誰か一人がこだわるんですね、必ず。取っても使わねえよと思いながら、うん、こう出ました。サムは結構気に入ってくれてたんですけどね、うん、この日が差してきちゃって急に。これね、まあ、ただこれがね分かりづらいというね、うん、特にアメリカの人には。逆によくこれ撮影の段階までこれでいったなって感じだった、うん、一瀬さんずっとね、うん、これはアメリカの人分かんないんじゃない、うん、って言ってたんだけど、俺が自分で出したアイデアだけど、素晴らしいみたいな。アメリカ側は本当に大丈夫なのかなと思ってたら、やっぱり最後の最後にテストスクリーニングでこれじゃあちょっと、うん、観客のほぼ9割方がこのシーンの意味が分からなかった、うんうんうん、ハッピーエンドだと思っちゃった、うん、こんだけサラがね、キャレンが深刻な顔してるのにハッピーエンドと思うアメリカ人すごいな。ちっちゃい年男が出てくるんだよね。そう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 、このちっちゃい年男がなんかぐずってたら、あの年男役の尾関君がお仕事なんだからちゃんとしなきゃダメだよってちゃんと諭してて、いやもう成長したなと思った。これはゆうやくんね、うん、その割にでもゆうやも結構こう疲れてくると慣れてきちゃうっていうね。この猫ちゃんおとなしいね。これ子猫バージョンの黒猫なんですね。そうそうそう、おとなしい、おとなしい。まだ幸せだった頃のかやこの一家を救急車の窓越しに見ちゃって、この時から彼の運命は決まっていたっていうちょっと高度すぎるエンディングなので、うんうん、まあ分かりづらかったという。